こんにちは。チベットディストリクトではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はブッダプニマに際しメッセージを寄せました。拘束中のチベット人作家らが中国の高知施設内で健康上の危機に直面しているとの報告がありました。欧州議会は中国の民族団結進歩促進法を非難し決議を採択しました。チベット事務所ワシントン DC が共産主義犠牲者記念財団主催のロールコールオブネーションズ献花式に参加しました。記念主義代表がニコラス・ワールド氏と会談しました。東京でチベットのスピリチュアルと文化を体感するフェスティバルが開催されました。チベット政権は国際チベット書道の日にワークショップを開催しました。ダライラマ法はビザクとして知られる吉日ブッダプニマに際し信奉者や支持者に向けてメッセージを送られました。法は釈迦牟尼仏の生誕、悟り、入滅を記念するこの機会に世界中の仏教徒コミュニティに向けて祝意と祈りを捧げられました。法はメッセージの中で釈迦牟尼仏が説かれた演技に関する深い洞察、そして誰も害せずすべての生き物を助けなさいというブダの教えがこの困難な時代を生きる上で最も慈悲深く実践的な生き方の指針であり続けていると改めて強調されました。さらにダライラマ法は仏教徒たちに対し21世紀の仏教徒となるよう呼びかけ、教えの真の意味を理解し、それを日々の生活の中で実践していくことの大切さを説かれました。報道によると、チベット人作家のガンゲ・ドゥパキャプ氏とツリンドマ氏の2人は中国当局の拘束下における不十分な医療と怠慢により極めて深刻な健康状態に陥っているとのことです。文学作品で知られるガンゲ・ドゥパキャプ氏は、記憶障害、視力低下、心臓及び腎臓の機能不全を患っているとされています。一方、拘束中に激しい暴行や虐待を受けたとみられるツリンドマ氏は、認知機能の低下や心臓疾患の合併症に苦しんでいると伝えられています。ガンケ・ドゥパキャプ氏は著名な作家であり、2013年に中国当局から分離主義扇動の容疑で逮捕されました。2016年に釈放された後も、ダライラマ法の肖像画を所持していたことを理由に、再び17日間拘束されました。さらに2021年3月23日に再逮捕され、2022年には分離主義扇動及び国家安全保障を脅かした罪で懲役14年の判決を受けました。当局は眼形心の著作や出版物を度重なる逮捕の理由として挙げていると報じられています。眼形心の作品には遥かなる呼びかけ、時代の苦しみ、今日の涙、歳月の色彩、白いスカーフ、2008年の赤い血などがあり、チベット人としてのアイデンティティやチベット人が直面する社会や政治的な現実といったテーマを探求しています。ツリンドマ氏は2008年の抗議活動に父親と共に参加したとされ、その後政府への反対姿勢を示したことを理由に何度も逮捕されました。2021年にも再び拘束された際には、中国当局の拘束下で繰り返される各国の扱いと医療放置の中で激しい身体的虐待を受け、足を骨折させられたとも伝えられています。その後、視力の低下に加え、身体的、精神的拷問による深刻な後遺症に苦しんでいるとされています。欧州議会は4月30日決議を採択し、中華人民共和国の民族団結進歩促進法を強く非難しました。これは中国政府による強制同化政策に対する国際的反対が大幅に高まったことを示すものです。欧州議会議員らは2026年7月1日に施行予定のこのいわゆる中国の法律が国家アイデオロギーを強制し、あらゆる公共の場においてチベット語などの現地語よりも中国語を優先させることで、チベット民族の文化、宗教、言語的遺産を組織的に抹消しようとする試みであると警告しました。圧倒的多数で採択されたこの決議の中心には、中国政府によるチベット仏教の宗教問題への介入を断固として拒否する姿勢があります。
欧州議会はダライラマ法の後継問題は純粋に宗教上の実行であり、政府による強制や干渉を受けることなく、チベット仏教の伝統のみに基づいて決定されるべきだと明記しました。さらに決議では、パンチンラマ11世である現人主義ニマ氏をはじめ、チュクトゥルド・ジェティン・リンボチェ、パンディイシーらの政治派の即時かつ無条件の釈放を求めました。これらの拘束は国際社会にとって深刻な懸念事項となっています。この決議はチベットにおける抑圧的政策の立案及び実施に関与した当局者に対し EU のグローバル人権制裁制度を発動するよう求めています。討論後の発言で、欧州委員会のハジャラ・ビブ氏は、チベットにおける人権状況に対する EU の深刻な懸念を表明するとともに、チベット人の宗教の自由に対する EU の揺るぎない支持を改めて強調しました。また、ブリュッセルチベット事務所のレンジンゲンガン代表は、欧州議会による力強く辞儀を得た対応に感謝の意を表しました。先週土曜日、ワシントン DC チベット事務所の中国担当連絡官のツーティム・ギャツ氏は、共産主義犠牲者記念財団が主催したロールコール・オブ・ネーションズ献花式として知られる第19回の各国代表追悼献花式に参加しました。この式典には、米国における EU 代表部や台湾政府を含む17の政府機関代表が出席しました。また40の非政府組織も加わり、共産主義の犠牲者との連帯を示すため献花式を行いました。会合では主催者のエリック・パターソン氏、元米国国際宗教自由担当大使のサム・ブラウンバック氏、そして米国連邦下院議員のジョー・ウィルソン氏らが演説を行いました。ジュネーブチベット事務所のティネチュキ代表と国連人権擁護担当官のプンソクトピエ氏は、ジュネーブ州領土局のニコラス・ワールド議員と会談を行いました。ニコラス・ワルデ氏は人権擁護への揺るぎない取り組みで広く知られています。また、ティネチュキ代表は元ドイツ連邦大臣のシュワルツェ・シリング氏の追悼式及び埋葬にも参列し、ダレイラマ法及び中央チベット政権を代表して公式の弔意を伝えました。クリスティアン・シュワルツェ・シリング教授は、シュワルツェ・シリング財団の創設者であり、2026年4月2日、フランクフルトにて95歳で逝去しました。シリング教授は国会レベルでの功績にとどまらず、チベットの人々にとって長年にわたる揺るぎない友人であり、正義、対話、そして平和的解決を一貫して提唱し続けてきました。チベットハウスジャパンと政府チベットネットワークは先週末、東京の菊池本願寺において2日間にわたりチベットのスピリチュアルと文化の体感をテーマにしたチベットフェスティバルジャパンを共同開催しました。フェスティバルではダレイラマ法の写真展をはじめ、チベットと日本の関係、仏教、そしてダレイラマ法の教えに関する学者や大学教授による講演やプレゼンテーションが行われました。また、チベット伝統舞踊、チベット料理、情報パンフレットの配布なども行われました。さらに、チベットテレビが制作した慈悲の革命シリーズ全6作品のうち3作品が来場者に上映されました。これらのドキュメンタリー映画はダレイラマ法14世の90歳と慈悲の年を記念して制作されたものです。また、これらのドキュメンタリー映画は先週末ダラムサラでも上映され、上映会には300人以上が参加しました。4月30日は国際チベット書道の日にあたり、中央チベット政権のチベット博物館は、パルプン・シェラプリン総員と共同で経典書道作品の展示会及び書道ワークショップを開催しました。この日付の選定には象徴的な意味があります。チベット文字は4つの母音と30の子音から成り立っているため、4月30日がそれら基本要素を象徴する日として選ばれました。パルプン・シェラプリン総員文学部長であるカマワンダ氏は7世紀にトゥミサンボルダによって考案されたチベット文字体系の歴史と発展について講演しました。また、チベットが分裂期を経た後にやってきた、再び仏教が復興した恐怖復興期分裂時代における文字文化の発展についても説明しました。さらに、ベルギー出身の独立系書体デザイナーで研究者であるジュデー・バルデマーカ氏は、チベット語のタイプライター及び書体デザインの歴史と進化について概要を紹介し、西洋における18世紀初頭の発展から現代のデジタルフォントやデザインシステムに至るまでの流れを解説しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。